もうしてると思ってたけど。やだ。遅め。太晚，其实他们太晚，太慢结婚。はい。我是阿明，我是有名，我名是 Papi，お願いします。好朋友 Miki 旺明年就要结婚了，所以请他们就是祝福一下王世娇。王世娇先生。ミキ？ミキさん？まだしてなかったんだ。谢谢，感谢那个记者朋友的情报。お祝い。とっくにしてると思う。上でしょ？ミキいくつですか？ミキいくつですか？不是，はい。司会さん、ラジオ局と。ミキですよね。はい。私たちより上かな。我应该比他们年纪大。そうちょっと。もうしてると思ってたけど。やだ。遅め。太晚，其实他们太晚，太慢结婚了这样。じゃあお祝い言葉祝福的話。はい、おめでとうございます。こうメディアの方を呼んで披露宴をするとか、はい。まあそういう本人に聞かなくちゃ。そうですね。若い人と結婚するのかな？はい。若い。对，他刚刚有问说，是会邀请媒体朋友们一起来参加他的喜宴吗？这样子，然后我说这可能要问一下他本人，因为我也不知道他怎么样规划，对，不知道焦哥怎么规划自己的婚礼这样。然后他们那里说恭喜，然后还问说是跟比较年轻的女孩就是结婚嘛，我是说对这样子。他们2016年本来就是因为要来台湾，然后因为台风取消嘛，那算了一下，应该是暌违9年的公演。那这样子，他们这次会带来什么特别的公演给粉丝吗？そうですね。まだリハーサルとかはしてないんですけど、今ちょっとこうせっかく9年ぶりにやるので、楽しいライブになるように考えてます。因为已经就是9年没有来台湾做这个表演了，那他们的彩排其实就是紧接着之后会再进行，那在进行的时候就是其实还会希望为就是台湾的观众带来好的演出，然后会想一些有趣的企划这样子，请大家可以期待一下。なんだろう。でも北京語ちゃんと練習します。他会好好的学着在复习中文。好。一緒に頑張りましょうね。教えてください。もうちょっと忘れてるんです。そうだって明けましておめでとうとかなんかお年玉ちょうだいとかしか教えてもらってなかったんだよね。他说他一開始只有說就是新年快樂跟就是請給我紅包，就大家ポンポン習いから只有交代。そう。まだこれずっとやってってこうやって。それしか覚えてないんです。でも大事。でも役に立たないじゃないですか。もうちょっとこライブで使えるう。めっちゃコミュニケーション取れる言葉を何個か覚えていきたいですね。はい、じゃあでお願いします。他们说就是只记得那个就是新年快乐，然后恭喜，然后红包拿来这样子。他说就是好像平常用不太实用，然后我说是不是需要在 live 上可以用到的？然后他们说对，需要知道这些可以在演唱会上跟你们互动的。然后等一下，安妮再跟他们分享一下。